はい、雑談でございます。皆様お久しぶりでございます。いかがお過ごしでしょうか。いやー、花粉症に悩まされておりました。スギ花粉です。もうあれです、鼻水は出るわ、くしゃみは止まらない、目はかゆいし、もう最悪でした。花粉症などには悩まされていませんでしょうか。今がちょうど花粉の季節なので、気をつけられてくださいませです。で、リアルでもいろいろありすぎちゃって、なんか私に悩み相談するのが流行りなんですか。なぜか周りの人たち結構自分に悩みを打ち明けてくるというか、いや解決できないからねみたいな感じなんですけど、私は結構何でも笑い飛ばしてさらっと飛ばす方なので、それほどストレス溜まるときは溜まりますが、それほどまでは、せんが、まあ、周りの人たちは、すごいすごい。そこまで言うかっていうぐらいの、難しいですね。人間関係が一番難しいと思いました、今回。で、会社をちょっと去っていかれる方が今回多くて、それでちょっと私の方も、もやもやしておりました。更新が、凍り気味で大変申し訳ございませんでした。リアルのことはないのですが、なかなか難しいところではありますね。やはり、立て込み型の方っていうのは、ないとこう人にこう打ち明けないと気が進まないあるみたいな。ねえ、言われた方はこうまたもやもやしますからね。こう悪循環、そこで悪循環が生まれるというか、ませんぐじっとはあって、怒涛の一週間ございました。ありますけどね、いろいろ言いたいこともあるあるけどみたいな感じでした。流し他の耳で出ようよってなかなか難しいですが、ね、強く言われるとどうしてもカチンと、ここは難しいところで、どう自分の中で処理をしていくかっていうのも難しい。それをどう、それをこう打ち明けた時に他人がこうまたどう思うかっていうのもちょっと気になるところでは、言われるとね、この子まで、ここまで器が大きいわけではないので、やろうって思いますけど、やっぱりね、ほどですね。ね、ほどほどが、あと、さ、じゃあ難しい、ほんと。こんなで、ゲームの話に移りたいと思います。聖剣伝説ファイナルファンタジーガイデンがまだまだ序盤の過ぎたあたりですかね。今からだんだんまた面白くね、いや
なるべく早くあげたいとは思いますが、楽しみにされてってくださいませです。フリーゲームのレイゾンデート。これも、多いですね。いや、すいません。いや、ほんとに。テンポよくやりたいのですが、グダグダになってしまうという。ございます。それから、グランヒストリア。あれですね。もうなんか、すごい忘れてて、初見プレイな感じでやっております。いつ終わるんだ、いつ終わるんだって感じなんですけど、なかなか内容が濃くて、面白い。だからどうなるん、活動を見守りながら、プレイしていく。それから、ファイナルファンタジー6。これも、まだ中盤、あったところかな、では思います。これもテンポが悪くて、本当に申し訳ございません。もうサクサクやりたいのですが、どうしてもグダグダになっております。申し訳ございません。まあ、どれが一番になる？会いましょうか。こんなではございますが、どうも、いたします。それでは、短いですが、ご清聴どうもありがとうございました。失礼いたしまーす。